はい、こんにちは。ということで、まだね、マジのマジの最初の検証段階なんですけども、最初ね使ってみたんですけども、こいつちょっとやばい匂いしますね。なんかすげえ強えで、今ね4手目に自由枠入れてるんですけども、まだこの1手目と2手目の組み合わせで検証回数重ねたら残るかもしれないので、ちょっとここに関しては、三日月だったり入れたりとか、いろいろちょっとねキャラ交代させてやってみようかなと思うんですけども、こんな感じでオーバーキルしましたね。紋章つけないでやってみたんですけど、1300万とか出てなんか残る場面があったんですよね。もちろん多分場合によっては紋章つけなくても多分いける時もあると思うんですけど、つけた方が良さそうかな。まあ対極みじゃなくてもいいんで、対上とかでまあ賄えるレベルかなとは思いますね。で、今度は4手目をね、さっきつゆちゃんで若干ちょっと火力補正入ってたので、まあストライクジュニアにしてました。で、ここに関しては別に横間でもいいんですよ。ただ多段とか起こしちゃうと多分対応でしづらくはなっちゃうと思うので、まあ今みたいなムーブの方がいいのかなとは思います。で、あとはキャラを、爆発キャラを右に配置集中させて、こういう感じでワンパンしていくっていう流れですね。ちょっとねこちらに関してはライブとか通してちょっといろいろ検証していこうと思いますので、今後ともねよろしくお願いします。ということで終わります。